ガールズグループママムーが今年2月に開催したショーケースライブツアーの東京公演、4人の楽屋を覗くというコンセプトで気さくなトークも満載、パワフルな歌声とクールなパフォーマンス、ママムーショーケースライブツアー in Japan バックステージ、11月24日放送。